出場の方どうぞ。気配ゼロから気づいたら会話に参加している山崎怜奈。何これどうぞ。じゃあな、さっき間違えて男子トイレ入っちゃった。受けるんだけど。それやばいよ。さすがにやばいよ。あやね、昨日何してた？あ、鬼滅の刃朝まで一気見した。え、それさ、大正っていう時代設定がいいよね。私歴史やってるから分かんのよ。あ、ねね、この間二人で行ったさ、水族館楽しかったよね。あ、お揃いで買ったぬいぐるみ部屋に飾ってるよ。それさ、ウミガメ可愛かったよね。そこの水族館って好きなの。すごいよね。はい、ちょっと分かるの。ミリアちゃんも嫌なとこモノマネしてる。悪いよね。いいとこつけてんで、だから。そうそう、ロムわかんの？すげえ笑ってたけど。いや、わかります。これなんか入ってくるんだ。多分物知りなのですごく何でも知ってるんですよ。なのでどの会話にもうまく入ってこれるっていうのなんだと思うんですけど、言ってくれてる。気配ゼロ、まあ確かにいつの間にかいるみたいな。それそういうことでしょ。すごいね、わかるってこと。だって最初は後ろ向いて喋ってんだもんね。わかる。これ他のメンバー違うところで喋ってたのに、いつの間にかザキさんが主導権に。え、すごくないそれ。違うところで喋ってんのに。だいたい大学の課題とかをやってるんですけど、なのに聞こえてる。あー、なるほど。すごい、もう何でも聞こえてる聖徳太子みたいな感じ。さあ、そしてミリアちゃん。ミリアちゃんはまた毎回悪いな。すごい。プロだよ、プロ。でもこれはみんな言ってたね。そうですね、本当に45人全員、多分体験はされてると思います。そんなことない。さすがにそれはない。もう喋ってる。新4期生とか私そんな喋ったことないのに。新4期にも自然に入ってってんだよ。超怖い先輩じゃないですか。急に後ろ向きで座って、そうだよねって。違うところで喋ってる人が最後主役になってんだよ。すごいよ。え、これってさ、喋りかけられた時はさ、びっくりしないわけ？あ、もうびっくりしないです。あ、もう慣れちゃってる。はい、あんな感じで続けます話を。ああ、そうなんだ。え、じゃあこっちと話してないのに成立してると？成立してます。怖いじゃん、お化けみたいな。いやだから今後笑っちゃうよね。今後笑う。今後喋ったら遠くの方からそれは違うと思うよ。徐々に近寄ってくるでしょ。で、多分そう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 っつってね、通り過ぎてったりする。俺笑っちゃうよ、近寄ってきたら。そしていよいよ開演10分前。恒例のエンジンに自然に参加した後、メンバーから、この後エンジンあるんですけど。エンジンじゃない。あ、違いました、ごめんなさい。エンジンじゃない。家計のエンジンあるんですけど、よかったらまたお願いします。前回やった歌でやったんだよ。いやいや、一緒にやろうよ。この前やったからね、急遽。ということで、再び影なりに誘われ、ライブ直前のアナウンスをメンバーと一緒に行うことに。